登録といいね、あんにょん、小太郎でございます。今日は韓国のグループ TWICE の新曲が発表されたので一緒に聴いてみたいと思います。おお、抱きしめてる。なんかうわここ すごいよね。僕はなんかこんな感じで服と服があってこの間が見えるのが大好きなんですよ。うわボボ可愛いんで、うわなんかオーマイガー、うわぁ、なんか日本語曲です。日本語です。うわぁ、おぉ。うわぁ、どうもかわいいよ、どうもかわいいよ。うわぁ、なんか俺はね、こんな雰囲気のインテリア好きなんですよ。このインテリアすごく、シャワーしてるの？あーなんかでも服があるからあまり見えない。うわうわうわどうかわいい、サロンちゃんこれ見て。TWICE です、TWICE。 君にもこのマジック、君にもこのマジック、おぼやこの唇、ぼやお、うわすごいよねこれ。うわなんか歌がめっちゃ上手ですよ。なんか本当になんか、うわサラちゃんじゃない、サラちゃんじゃない、あサラちゃんじゃないか、なんか、うわぁ、これは真っ赤エロいな。うわなんかここ全部見えるから、うわぁうわぁぽぽぽぽ、うわぁぽぽぽぽ、うわぁうわかわいい、俺と出まして出まして、俺と出まして、うわうわ俺はなんかやっぱりね NiziU よりTWICEかも。重ねられ合う、やっぱり俺はですねサナちゃんが一番好きなんですよ。サナちゃん、あーももちゃんかわいい、ももちゃんかわいい、ももサナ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 、かわいいじゃんこれ、これありえないじゃん、これ朝鮮の人にはめっちゃショックだですよ。おわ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 かわいい、うわ足がすごいよね。おはい、クラクラでした。僕からの感想はこれなんですよ。僕はこの曲が大好きなんですよ。サラちゃん、サラちゃんも好きでしょ、サラちゃん、サラちゃんも好きです。これ見てください、サラちゃんの興奮度。皆さんこの曲は特に僕として一番好きだった部分は
果物、ふとうかわかんないけど、ふとうをこう食べる時が本当に僕としてあるのに気をしてしまうというか、そんな感じでした。このクラクラはですね、なんか誰かと男となんか恋愛にハマったその感情、そして別れてしまって、その後にいろいろ深い恋愛の感情がちゃんと表現されてて、めっちゃキュンしてしまいます。はい、皆さんもしよかったら今日もいいねボタンとグッド評価、そして登録もお願いいたします。じゃあ皆さん、アンニョーン。おい、ドキドキだ、これドキドキ、ちょっとふざけないでよ。ちょっ、ニコニコゴゴ太郎、ちょっ、はぁ、ニコニコゴゴ太郎、ちょっ、はぁ。